吉田さん、仮想通貨ね、やっぱり仮想通貨一本足打法はすごく危険だと思いますね。で、私なりに戦略として考えたのは、速稼塾っていうカテゴリーの中に仮想通貨を勉強するっていうかね、仮想通貨について知るっていうカテゴリーも設けていたってことなんですよね。それがある一時期ものすごく伸びたっていうことなんですけども、基本は YouTube で情報発信していって、でお問い合わせいただいた方とビジネスをやっていきましょう、コンテンツを売りましょうっていうコンテンツビジネスであることは間違いないんですよね。それから例のやつっていうのもありましたけども、結局例のやつも速稼塾のカテゴリーの1個に過ぎなくて、ビジネスっていうのはいろんなものを、まあ、短期的に中期的にやってやめてやってやめてで、だんだん資産が増えていくっていう形だと思うんですよ。で、私はそのど真ん中で YouTube ってものをプラットフォームにしているってことで、 YouTube で仮想通貨もお知らせする、 YouTube で例のやつもお知らせする、 YouTube で FX もお知らせするし、 YouTube でアフィリエイター転売もお知らせするって感じで、 YouTube にどんなブームを乗せるかってことをね、繰り返していくっていうことなんだろうなと思います。だから仮想通貨が別に終わっても、あ、じゃあ FX しようかなとか、あ、FX がちょっと今あんまりニーズがないなと思ったら、あ、じゃあまあ、他の情報発信しようかなとかね、しまいにはなんかパン食ってるところでもいいわけですからね。で、やっとのことで、じゃあ速稼塾のことでも話そうかなとかね。結局一昨年と去年速稼塾の売り込み全くしなかったんですよ。するチャンスっていうかね、もうそんな暇がなくってね。まあでもなんとかやっていけたなっていうのと、うん、やっぱりそういうふうな、その仮想通貨なら仮想通貨に入れ込むんじゃなくって、仮想通貨を自分の傘下の一つに置くって感じですかね。扱う商品の一つですよってしとくのがちょうどいいかなと。要するにリスク分散ですよね。でも仮想通貨一本やりになってしまうと、仮想通貨ポキン取れた時に、あ、どうしようかってことになって、短期的な儲け口を探すためにもっとやばいものを掴んでしまうことになるんじゃないかなと。それがだから ICO に連れ込まれた人の末路じゃないかなと思うんですよ。で、基本はいつでも余剰資金を生み出せるようにコンテンツを販売するとか、 FX みたいなもう昔から伝統的にあるテクニカルってものを身につけて、そこでお金を生み出していくってことかなと思いますし、 FX については FX で勝てるようになったら今度教材も作れますからね。で、情報発信を常にしておけば、そこをプラットフォームにまた FX の教材も売れていくってことで、うん、だからやっぱりこう基本は情報発信していって、商品を持ってその商品を売るっていうことをずっと繰り返していって、扱うものを変えていくってことですかね。だからそこが大事なんでしょうね。だから吉田さんが言われるように、仮想通貨を待つっていうんじゃなくって、仮想通貨を知らせて、そして多くの人に情報を伝えて信頼関係を構築して、別に仮想通貨が売れても別に私は儲からないですからね。じゃあ仮想通貨を知るために速稼塾入りましょうとかね、例のやつの情報を、最新のやつをつかむために、まあ補助的に速稼塾入っておきましょうみたいな感じですよ。で、例のやつはね、復活しました例のやつは元気になり始めましたということで、今ね、いろんな方がね、忘れた人が戻ってきてるところですね。うん、またなんか速稼塾のアクセスが戻ってくるんじゃなかろうかと思ってますけどね。いってらっしゃい。